はいどうもアニマルパテモスでございます。というわけで今回はこちらの2メートルの水槽でございます。はい、いや結構綺麗に映っとんな。こんな綺麗なはずじゃないんですけどもね、実はこの水槽茶色く濁ってるんですよ。これ、まあ、奥の方見てもらったら分かるかな。ちょっと曇ってでしょ。これ見てもらったら奥の方とか黄色く緑濁ってるじゃないですか。水がねちょっとね焦けてきてるんですよね。で前はね紫外線殺菌灯入れてたんですけども、まあ、これも分かりやすいな。今回ちょっとまだ入れてなかったんで入れようかなと。もうさすがにここまで来るとね、まあ、というわけで、まあ、こんだけ茶色くなっちゃってるんで、うん、検証しようかなと。殺菌灯っていうのはどんだけね効果が出るのかなということで、はい、今回は殺菌灯ってこんなんだよっていう動画でございます。うん、いやそれにしても濁っとるなぁ。はい、というわけで買った殺菌灯はこちらですね。 Amazon で3700円ぐらいで買えた水中ポンプにもなっているフィルターも兼ねてない。フィルターの効果あんまないらしいんですけどね、殺菌灯。はい、中に設置してコンセント差すだけで済むやつです。安いっすよね、殺菌灯にしたら3700円。うん、そこそこの水量をカバーしてくれるそうです。ただうちの水槽2メートルの水槽ですんで、こんなもん1本では無理なんで、はい、一応もともと持っていた全水の UV バズーカ、まあ、あれも多分120センチぐらいまでしか対応してないと思うんですよね。90センチぐらいかな、まあ、それぐらいのしか対応してないんで、まあ、それ1本でも多分難しいので、まあ二刀流でこれと全水の UV バズーカでやろうかなと思ってます。まあ、こうやってなんかね、空気入れて、なんていうの、ミストって、ね、バブルジェットみたいな感じでね、出るみたいです。はい。まあ、結構ね、Amazon の、レビューの評価も良かったんで、まあ、全水のその UV バズーカも、中の殺菌とライト変えたんですけど、それでも3000円ぐらいするんで、これこのセットでね、本体付きで3700円やったらお得かなと。持って買いました。まあ、120センチぐらいでもこれ1本でいいんじゃねえのかなっていうぐらいのね、ものじゃないかなと思います。はい。入んねえんだよ。この吸盤がなかなか入んなかった。もうネジネジして、なんとか入れた感じでございます。いろいろね、ホースというか、吹き出し口もね、種類がありましたよ。シャシャシャってシャワーになるやつと、これ水中でミストにするやつね。あ、これ見たらわかるね。汚いっしょ。濁ってっしょ。こんなんです、設置して1ヶ月でもこれぐらいになりました。はい、殺菌灯なしね。まあ、これがねどうなっていくのかということでございます。まあ、というわけで、まあ、右の方にはオーバーフローのね吹き出し口、ポンプから水中ポンプからの吹き出し口がありますので、まあ、今回は左側の端っこにつけようかなと。で、吹き出し口から出てる水のね、放出している場所に出ているところにも、まあ、UV バズーカをつないでおります、ホースにね。なんで、両方からやってやろうかなと。両端から吹きつけてやろうかなと。わ、これわかるね。濁ってんの。下のスネークヘッド見てもらったらわかる。奥あんだけ濁ってるんですもん。いやー、さすがにね、見栄えが悪すぎる。なもんで、こういう感じで設置します。これね、一応ね、1時間で650リットル入れ替わるそうです。この水槽が大体まあそれぐらいかなと思うんですよ。2メートルの60、60ね。6212の720リットルなんで、まあ1時間で全部の水が一応循環するかなっていう計算かな。この1個だけですよ。まあこれがまあ UV バズーカとね、セットなんで、なかなか効果が出てくるんじゃないかななんてね、ちょっと期待をしております。はい。というわけで設置が終わりまして、魚ちゃんたちはビビって端っこの方行ってますね。というわけで2日後でございます。はい。ちょっと綺麗になった。わかりにくいかな。まあでもパキッとしたでしょ。魚の輪郭が。2日でこれぐらいですね。ただライトがね、うちのライトも120センチのライト1個だけなんですよ。まだそのライトの設置もちゃんとしてないんで、まあ、
もっと明るいと分かりやすいと思うんですけど、まあ、まあ、でも、我が社ほら、向こうのスネークヘッドが見えるもん、ちゃんと。はっきりと。だいぶ変わりました。ただまだ黄色い。黄色茶色い。ちょっと緑。うん、そんな感じ。うん、二日ではパキッと水がしてないかな。というわけで一週間やりました。回しました。さあ、どうですか？ちょっと青いでしょ？ライト一緒ですよ、これ。一緒のライトですよ。青くない？透明じゃない？めっちゃ。すごくない？これ。水替えちなみにしてません。この間。すごない？さっきとすごない？俺これびっくりしたんやけど。ここまで行くかと。もう肉眼で見たらもっとすごいから。透明やん。もうほんまに。いや、こんなに変わるんですね、一週間。回すと。やっぱ結局その水に浮いてる、この辺ね、すごいでしょ？もう水の中にいる、その、苔のやつを殺菌灯で殺してますんで、こんなにも、まあこれね、左と右で、ビフォーアフターにしてるんですけども、もう左に比べると全然違うでしょ？ライト一緒ですよ、これ。何も触ってないですよ。加工もしてません。色も触ってませんよ。こんなに変わります。一週間で。すごいなぁと思ってね。これはお値打ちですよね。だから、まあ普通やったら2本ぶっこんどけば180センチやったらもう余裕でしょ。まあいうことは7000円ぐらいで、7500円ぐらいで、うん、これを、はい。手に入れられます。あなたの水槽も。はい。まあ、3699円。はい。これもわからさまですよ。もう向こうの魚が見えるもん。向こうの、これピントが合ってないだけっていう噂もありますけども、向こうの魚もね、しっかり見えてますんで、こんなに青くなります。透明な魚の水槽ってやっぱ気持ちいいね。魚も綺麗に見えるもん。めっちゃこっち見てるし、こいつ。まあ、というわけでね、こんな感じで、殺菌灯の効果。これは分かったんじゃないですか？一週間の効果。だからこれずっと続けてたらこのまま維持できるし、やめたら最初のように戻るっていうことですよ。うん。いやー、ほんと、偉大です。殺菌灯。入れるべきですね、大型水槽にはね。やっぱこいつらの糞も多いし、食べかすとかも出てしまうから、藻が湧きやすい、栄養価の高い水になってしまうんで、どうしても苔が、ね、苔や藻が出やすくなってきますんで、やっぱ私は、やっぱ、殺菌と必要なんじゃないかなと、再認識いたしました。まあ、これでとりあえず、2メートル水槽の、濁り対策は、これでいいんじゃないかなと。ろ過層もうちょっと頑張って増設しようかなと思ったりもちょっとしてるんですけど、まあ、今の時点でこんだけ綺麗なんで、まあ、次はライトあたりね、全体をピカッと綺麗にね照らせるライトあたりを、つけられたらいいかななんてね思っておりますが、まだまだ私の引っ越しも落ち着いておりませんのでね、作業終わってませんので、いつになることやらということでございます。まあというわけでね、まあ殺菌灯入れてみて1週間後水がピカピカになったという感じの動画でございました。はい、というわけで皆様も茶色い水槽殺菌灯入れてみませんか？90センチ水槽にはちょっと大きいかなと思うんですけども、120センチ水槽あたりぐらいからならこの3700円ぐらいのやついいと思いますのでおすすめします。というわけでアニマルパテモソでした。アニモ。